はい、ハロハロー。じゃあ行きましょうか。79層ボス攻略でございまーす。OK。まあこんな感じね。ザ・アストロクエイクトランタ、トランタ、トラ、トランタ、みたいな感じで。うん、まあ以下略だな。なんか小さい子供を生み出すみたいな。よし、さあ、それがどの程度の強さしてるのかっていう感じだな。じゃあ、パパパッとね、ボス戦、やっちゃいましょう。リーファね。リーファと組みます。どうかな？うん。わかった。お兄ちゃんと？うん、いいよ。頼むな。よーし。初めてのボス攻略ってやつだな。それではボスの攻略に。うん。最前線でございます。リーファが最前線か。心強いな。剣道では負けるからな。はい、生きて帰りましょうという感じで、いつも通りですな。Now ローディン。リーファの構え方なんか自然やな。なんか相手の攻撃を受け流すがごとく、なんか自然体すごいですね。うん、顔がキモいな。アストロクエイクトランタ、トランタ、うん、問題なく速攻じゃーい。逃げろ。俺にタゲが向いているが、リスクが少ないから。ここスイッチだな。で、バースト、ちょっと待って、何も発動できないんですが、どうすればいいんですか。はい、大丈夫な。なんかタゲが俺の方向くんだよな。クロッシングホーリーで大丈夫か。ナイトメアリー、うーん、スイッチが使えない。やばい、これまずいね。どんどんナイスってことね。まあリスクが、お、俺の方向いてない。じゃあ回復したから、今の一瞬で回復したから。そう、オッケー。またリスクが下がってるな。さ、ゲージ1個減らした。いけばち。リスクが減ったところで、ちょっと回復しながら回るか。経験値いるかどうかわからんけど、つけとこうかな。ナイトメアリーンも復活してるな。はい、バーストがまだゲージ3つ分あるから、ナイトメアリーン、やめといた方が良かったかも。これダメージ食らうな。まあ、しゃあないな。このダメージはしゃあないとして、しっかりと回復しろよ。この仲間にちゃんと指示送らんと。回復しろよ。ダメージ受けるのが分かったから回復しろ。あのガイとかいうやつかな。結構食らうなあいつ。よいしょ。いや、まずい。これは3、強力な技が来るっていうのがまだ来ない。そのうち来ると思うんだけど、俺とスルはそんなにダメージ受けんの。これ無理かな。パリタイミング合ってない。ジャストサイドステップ。じゃあ一緒に行くか。さっきまでの勢いがなくなったな。全員の勢いがなくなってしまったじゃないか。はい、スイッチしましょう。でそろそろ強い攻撃が来るから、交代させようか。交代。いいよ。3お願い。よいしょ。あ、この攻撃は止められないよって。ちょっとサイドステップで逃げる。多分このスタン無理だ。無理やから。HP 回復させて。あとはこいつらは、これは俺たちだけでやろう。最後に持って帰れるとまずいから。それだけは共一して、注意して。だいぶ減ってきた。対するんだ。あとは俺がやろう。いや、それは無理だな。ちょっと無理だな。範囲ソードスキルか。
溜まってないな。ちょっとまずい。これまずいよ。いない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 、三者三者三者。ちょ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 、危ない。退避しとけよ。まずいっすね。ちょっと下がりましょう。うわー、ちょっと待って待って待って。怖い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 。アームが再生した。ちょっとリスクがひどいから、ちょっとソードスキルやって、スイッチだ。スイッチ、はいよ。さあ、これで、まだ交代しとけよ。だいぶ減った。だいぶ減った。ナイトメアレインだ。よし、決めた。これ来たんじゃねえの？ OK かな ?OK かな ?OK かな ?OK かな？あー、危なかった。よし、来たー。クリアランク S。デュエルグリーブ。ゲットです。後半はやっぱり2人でやるのが一番いいかもな。うん、ラストアタックキリト、MVP キリトと。よっしゃ、OK でございます。ふぅ、勝てたか。よし、上の町のアクティベートを済ませに行こう。了解！了解！いつも言うときは了解だな。よし。あ、疲れた。おう、キリト。おう、エギリアン。どうした？うん、お疲れ、エギルって。うわ、ようやく80層に到着か。10の桁が上がると、節目って感じがするわね。うん、確かにな、わかる。これからはさらに難易度が上がって。え？なんだ？地震か？クライムおるやん。びっくりした。ファインクラッドで地震なんて初めてじゃない？なんか、システムのあれかな？うん、システムの関連かな？確かに記憶にはねえな。昔の MMO じゃ地殻変動イベントとかあったけどな。あったんや。あ、昔のか。こういうイベントをきっかけにして新しいマップが開放されたりしたんだよ。なんかそれ面白いかもな。そうなんだ。なんか新しいイベントでも始まるのかな。ちょっと期待しちまうな。ただまあ底意地の悪い改変じゃなきゃいいが。まあでもゲームマスターは今いねえから大丈夫じゃないの。そうだな。にしても結局ログアウトできねえままここまで来ちまったな。逆に言うとここまで来ちゃったからもう100層クリアしちゃおうぜと。まあやっぱりこのまま100層を目指すしかないみたいだなと。今のペースから考えたら100層到達もそんなに遠くはないんじゃないかな。うん、初めの頃に比べるとすごくハイペースだよね。みんなのレベルも上がってるから、ね、そりゃこんだけ攻略をこなしてりゃ容量も良くなってくるってもんだよ。うん、でもそうやって慣れた頃が一番危なかったりするからな。残り20層も気を引き締めていこうか。そうか、アイスクラットも残り5分の1か。早いもんだ。早いもんだ、早いもんだ。よっしゃ。またなんかどうせあるんだろ。これで全員揃ったかな。おい、揃った揃った。じゃあ、そろそろ80層到達パーティーを始めたいと思います。おい、パーティー。パーティーじゃないか。思い起こせば2年前。俺はこのゲームで一流のプレイヤーになろうと。この話はカットされるな。あんたの話なんかどうでもいいからさっさと乾杯しなさいよ。ひってー、まだ話の触りも語ってないってのによ。まあいいか。それじゃあみんな乾杯。乾杯乾杯ってね。80層パーティーか、到達パーティーか。80層到達おめでとうさん。はい、サンキューサンキュー。はい、おめでとう。お前と会ってから2年、今もこうして一緒にいられるなんて感慨深いじゃねえかな。言ってくれるじゃねえか。お互いに無事で何よりだよ。これからもよろしく頼むぜ相棒。残り20層もさっさとクリアしちまおうぜ。ケリト、楽しんでる？おお、俺はめっちゃ楽しんでるよ。ああ、しっかりと楽しんでるよ。料理もうまいしなって。そりゃあ一流シェフのアスナ様が直々に作っている料理だもん。美味しいに決まってるわ。ああ、アスナが作ってるのか。やっぱそれはうまいわな。こんなうまいもんをお前は毎日食えてんのか、この幸せ者。ま、毎日は食べてないぞ。アスナだって忙しい時もあるし。食えるだけでも幸せだってろ。くそ、今日ぐらいは俺が全部平らげてやる。おっと、そうはいくか。何やってんだか。食い地が全員張っとるの。おい、キリト、こっちの料理も食べてみてくれないか。お、エギルが作ったやつか。ああ、うまいもんを用意したぜ。期待してくれていいぞ。おお、これピザ。ピザ作ったんや、まあ、エギル。この世界に存在する素材で作ったものだからな。
ピザの味が再現できているかは各自の判断に任せる。でも任せられました。アスナにも手伝ってもらったから美味しさにおいては間違いないだろう。よし、それじゃあ早速いただくとするか。待ってくれ。なんだ、タバスコか。実はな、余興も含めて一つ趣向を凝らしてみた。お、この中の一切れに激辛が混ぜてやる。ははははなるほどな。なんだって。味見はしてないからどの程度の辛さかは分からんが、ま、県内だからな、死ぬことはねえだろ。ほんまに大丈夫かよこれ。楽しそうじゃねえか。誰が激辛ピザを食べちまうかやってみようぜ。さあ、ロシアンルーレットといきましょうか。どれだけ辛いんだろう。ちょっと怖いかも。うん、作るところ見てたけど半端ない量の辛味パウダーをまぶしてたわよ。怖っ。そんな、なんで止めなかったのよ。ほんまやで。すごく楽しそうだったから。楽しそうだったから。運試しと思えばいいのよ。むしろ当たればラッキーくらいの気持ちでね。ツッコミどころがいっぱいあって面白いな。逆に、いや全然ラッキーじゃないけどな。ラッキーか。あ、それならよ、激辛を食べたやつは誰でも好きなやつに好きなことを命令していいとかどうだ。あー、いいかもな。それ面白いな。いつもそういう遊びばっか考えてそうね。おいおい、別にやましいことを考えてるわけじゃねえぜ。誤解すんなよ。美味しいもん作ってもらうとか、レアアイテム探しを手伝ってもらうとか、もういろいろあんだろう。一緒に買い物に付き合ってもらうとかも。そうか、そういうのもありか。8ピースだから確率は8分の1ね。さて誰が引くのやら。参加する人は誰ですか。当然俺は参加だな。はい、クラインさんか。私もです。シリカも参加、2人。リーファさんか。私も。3人。じゃあ私も。はい、リズムさんか。4人ね。私もやってみようかな。シノンが、結構乗り気やな。5人目。私も挑戦してみる。はい、アスナ6人目。私もやってみます。ユイも挑戦する。激辛大丈夫かな。ユイちゃんも。うん、辛いもん平気だからな。はい、前にユイちゃんが辛いものを食べたとき、すごく渋い顔してたような。俺も参加してもらうぞ。どれほどの辛さかを確かめたい。8、これで8人か。大盛況で何よりだ。さあ、誰が激辛を食べてぶっ倒れてくれるかな。ぶっ倒れる前提かよ。よし、それじゃあみんな自分の食べる分を決めるぞ。はーい、準備はいいみたいだな。みんな一斉ので食うぞ。激辛が当たれば誰かに好きなことをしてもらえる。いいな。それじゃあ行くぞ。一斉の。あーお。はん。あ。はん。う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 ん。こ、カレー。いやが。辛すぎる。どうい、これ限度ってもんか。うわー、当たりはクラインやったか。やばい、頭痛がしてきた。おい、キリト、水これ。クラインこのまま HP バーゼロになるんじゃねえの俺。あ、ちょっと待ってくれ。どんだけ辛かった。うわー、痛え、舌が痛えよ。いいリアクションだぞクライン。わい、あげる。お前なんてもの作りやがって。すまん。ちょっと残念って思ったけど、やっぱり当たらなくてよかったかも。あんなもん女性陣が食ったらダメやろこれ。うん、危なかった。もうエギルもとんでもないことするなこれ。ひでえ目にあったぜ。だが当たりは俺様よ。ここからが本番だからな。さーて、誰に何をしてもらっちゃおうかな。ひょっとして私たちすごいピンチなんじゃ。クラインすっ
げえ悪い顔しとったな今。大丈夫よ、人並みの良識はあるはずよ、多分。どうすっかなね、お嬢さん方。何言ってるの？あんたもうお願い事聞いてもらったじゃない。お？え？今さっきキリトに水をもらったでしょ。それでもう終わったじゃない。そこは盲点ですな。死の頭が切れるな。おいあら違うだろう。そうですね。確かにあれはキリトさんに対するお願い事でした。そうよね。さっきので終わりよね。え？おいちょっと。いやなんだよこの流れ。よかったわね。キリトにお願い聞いてもらえて。そりゃねえだろうよ。激辛食っただけ損じゃねえか。おいキリト、お前もなんか言えよ。いやー、クラインに水を渡す命令がちゃんと遂行できてよかったよって絶対こんな感じで言ってるよ。お前もか。おお、俺もやってね。下心ありありの態度を見せるからこうなるんだよ。そこまでやましいことをしようだなんて別に考えてなかったのによ。お前がそう思っても周りのみんなはそう思ってくれなかったんだね。かわいそうな俺。確かにかわいそうはかわいそうだな。はい、オッケーでございます。あれ、またこれ NPC か。また見とくか、見とくかって。あれ、アルゴーやん、アルゴー、おめでとうって。アルゴーか。よし、じゃあちょっとまたこっから出たらイベントあるやん。 あったあった。キルト、いいところに来た。はい、今シノンについて話をしてたんだけどよ、何か思い出したりしていないか。ああ、ここは夜のことは言わん方がいいかな。なんなら知り合いのギルドにシノンについての情報を集めるように頼んだりもできるけどよ。ああ、シノンについては俺もみんなに話そうと思ってていいよな、シノン。ええ。うん、いいんや。そこ話していいんや。そういうわけで、やっぱりシノンは SAO のプレイヤーではなかったことが分かった。未だに信じられねえな。SAO の外から来たって。うん、確かにね。すごい登場の仕方だったから何か事情があるのかなとは思ってたけど驚いたわね。まさか上空から出てくると思わんかな。カーディナルシステムへの負荷によりいくつか発生したエラーの一つだと思います。ネットワーク上のナーブギア端末を検出して SAO プレイヤーと誤認してここに呼び寄せたんだと思います。誤認してね。そういうのがあるわけだな。なんだそのカーディナルシステムって。初耳だぞ。マジか、クライン、お前初耳かよ。なんだよ、ヒースクリフってやつだ。 SAO の機関プログラムがそんな名前だって。しかしそいつは不運だったな。よりによってこんなゲームに途中参加させられちまうなんてな。確かに。大丈夫だよシノノ、私たちは絶対にこのゲームをクリアするつもりだから。あれ、なんかシノノンって言ってね。あれ、シノノンってほら俺も気になったんや、やっぱり今。いつの間にそんなフレンドリーな関係に。とにかくアスナの言い通りだ、俺たちは一刻も早くこのゲームをクリアしなくちゃならない。もたもたしてるとまた変なエラーでシノンみたいに SAO に取り込まれる人が出るかもしれない。もっとひどいことが起こらないとも限らないしな。うん、だってさ、だからシノノンは安心してこの街で待っててくれれば。うん、待ってくれれば。つまりてんてんてん、この世界をクリアしてしまえば全て問題ないのよね。まあそうだな、単純明快。ん、それはそういうことだが、なら私もこのゲームの攻略に加わる。お、いいかしら。あれ、でももう一回エリアボス入ったような気するんやけど、気のせいかな。ちょっとおいおい、本気かよあんた。それはいくらなんでも危険だよ。危険なことは分かってる。でも私やりたいの。うん、勇気があってよろしいことじゃないか。ここで膝を抱えて縮こまっていても何も解決しないもの。うん、なら私は立ち向かわなきゃ。おう、やってやろうぜ。もっと強くなりたい。うん、この困難なゲームをもクリアできるほどに強く。うん、昔の自分を変えたいんだな、きっと。でもシノさんは SAO に来たばっかりじゃないですか。レベルもスキルも
この階層で戦うには辛くないですか？いや、確かにステータスはまだまだ低いけど、死ぬは素質あるからな。鍛えればありえない話じゃないぞと。レベルは頑張ればなんとかなる範囲だとは思う。何よりシノンがこんなにやる気出しなって。よし、攻略の合間を縫ってにはなるけど、できる限り訓練に付き合うぞと。キリト君、完全にゲーマーの目になってる。もうこれ、この流れは止められないってやつやな。でも、キリト君がそう言うからには、きっと才能あるんだよね、シノンさん。シノン、本当に大丈夫？うん。大丈夫だから。それにキリトが私のこと守ってくれるって言ってたし。え？ん？いつ言った？はい、女性陣的に全員的に回しましたと。なんだよって。キリトくんって、ほんとそういうことをさらっと言っちゃうよね。私も頑張らないと。レベルも、それ以外も。まあ、キリトの発言はともかく、本当に攻略組が増えるなら、私たちも心強いしね。まあね。じゃあ改めてシノン、一緒に頑張ろうね。リズはあれだな、シノンの武器を作ってやらんとあかんな。うん、キリトもよろしくお願いね。キリト君ちょっと話があるんですけど。この話はこれだけで終わらないみたいだ。なんか変な誤解をしてないかって、うん、なんでもないですいやー、面白い掛け合いだな本当に